約束小風さち咲ある大きな木に一匹の青虫がいました青虫は毎日木の葉を食べて体が蝶に変わる日を待っていましたある時 いつものように葉を食べていると、どこからかむしゃむしゃ、むしゃむしゃと音が聞こえます。なんと自分とそっくりな青虫が同じ木で葉を食べています。ダメダメ。この木は僕の木。 僕の葉っぱ。青虫が言うと、その青虫も言いました。この木は私の木。だから葉っぱも私の葉っぱ。二匹が言い合いをしていると、どこからかもりもり。 もりもりと音が聞こえます。なんと自分たちとそっくりな青虫が同じ木で葉を食べています。その葉っぱは僕のだぞ。と一匹目が言いました。私の葉っぱを食べないで。 と、二匹目も言いました。すると、そんなことを知るものか三匹目が言い返しました。青虫たちは大げんか。その時です。うるさいぞ。大きな木がぐらりと揺れて言いました。 みんなもっと上まで登って外の世界を見てごらん。青虫たちは言われた通りに登っていきました。一番高い枝につくと三匹は目を丸くしました。 この大きな木は林の中のたった一本だったのです。僕らこんなに広いところにいたんだね。空もこんなに広いんだね。遠くには海が見えます。青虫たちはまだ 海を知りません。あの光っているところは何だろう。三匹は枝に並ぶと背伸びをしました。綺麗だね。体が蝶に変わったらあそこまで飛んでみたいな。私もあそこまで飛んでみたい。 それならみんなで行こう。三匹の青虫は約束をしました。そしてくんねりくんねり降りて行きました。木の葉がさらさらそよいでいます。